していた。激アツ展開きた。これが見たかった、見せたかった。はい、どうも、僕です。さあ、ということで、今回もドラゴンクエストモンスターバトルロードビクトリーやっていきましょう。ということで、今回は、全員、物理的行動不能にできる技を持ったパーティーを作ってまいりました。ということで、まあ、これどういうことかというと、物理的行動不能という状態異常がこのゲームにありまして、まあ、それにかかってしまうと、動けなくなってしまう。1ターンの間、動けなくなってしまうという効果があるんですが、今回は、その物理的行動不能にすることができる技を、持った3人だけを選んできました。なのでうまくいけば相手を動けなくした状態でダメージを蓄積していって勝つことができるっていう、まあ本当に運が良くないとそんなことにはならないんですが、まあ1回でもなってくれたら相当強いので、まあそれを何度も何度も繰り返していくという、そういったメンバーとなっております。まあ詳しく言っていくと、まず主人公が持っている水色の賢者の杖なんですが、これが氷結の杖という効果を持っておりまして、この技が打撃の攻撃なんですけど、攻撃するときに物理的行動不能にすることがあると、まあ、これが発動すれば相手を動けなくすることができる。でしかもこれが結構ね、発動確率が高いらしいので、まあ、結構これはね、今回のメンバーの中でも一番推している一押しのカードとなっております。でプラス残りの2人のモンスターも結構強くて、まずサソリアーマー、この子が持っているテールハンマーという技が物理的行動不能にすることができると。でこのね、まあ、さっきも言ったけど、強みがね、攻撃をしつつ物理的行動不能にすることができるので、ダメージはちゃんと与えてるし、なんだったら火力も別に低いわけじゃなくて通常通りの威力があるのにもかかわらず、さらにたまに物理的行動不能にできるっていうのがかなり強みになっているので、まあダメージを与えつつ動けなくしてこっちが受けるダメージも減らすことができる、相手の勇気ゲージも減らすことができるっていう、いろんな意味で強いメンバーとなっております。で、ラストベル、この子もね、ボディーブローという技を覚えていて、これが物理攻撃の、物理的行動不能にすることができると。でちゃんとね、今回選んだ3人は賢者とのシナジーもあるので、しっかりと HP も高く、でチームの情報で見れば、相性情報で HP アップ、賢さアップ、回避率アップ、まあ賢さはそんなに関係ないけど、まあ相手が魔法使いだった時にダメージを軽減できるので一概に悪いとは言えないし、回避率もあるので物理相手だったとしても回避できる可能性が出てくると。だから結構ね、今回自信あるんだよね。で防具もメタキンがあるんで、メタキンの盾で物理の会心もガードできるし、ドラゴンローブでブレス系もガードできるし、賢さが上がるんで魔法系のダメージも軽減できるっていう、もうあらゆる方面にもうガードできる、そういったメンバーとなっております。で一応今回グリンガムの鞭を SP として採用しているんですが、まあ、使うかどうかは、まあ、その場によるって感じかな。一応絶対に相手を行動不能にしたいよっていう、まあ、気持ちを込めてグリンガムを設定したんだけど、本気でやるんだったら正直グリンガムよりもダメージ与えられるビッグバンとかグラデルだとか回復できる聖なる祈りとか、そこら辺使った方が強い可能性もあるので、まあ、グリンガム使うかもしんないけど使わないかもしんないくらいで考えてほしいなと思います。まあグリンガム使えば本当に状態異常パというね、状態異常を使うメンバーとしてはすごく、まあなんて言うんだろうな、ねいい感じだなって思ったんです僕は。さあということで、まず1戦目、おベル使ってくんじゃん。でプラススライムタワーとパペット小僧、まあそうね、この子たち、あーでもそうだ、このメンバーだと確か相手メイクアップしてくんだよね。メイクアップを使われるとこっちが状態異常になってしまう恐れがあるので、状態異常パなのにもかかわらずこっちが状態異常にかかるというあまりよろしくない展開になりかねないので、初手からもうグリンガム使っちゃってもいいかもな。さあそれじゃあやっていきましょう。装備品は賢者の杖、賢さ高えな。ちなみにこのさ、氷結の杖ってさ、何依存なんだろう、力依存なのかさ、賢さ依存なのかがよく分かってないんだけど、これってちょっと有識者の人教えてほしいんだけど、これってどっち、賢さ依存だったら全然いいんだけどさ、これで物理依存、力依存とかだったら、まあもうちょいなんか力がアップするような装備品した方がいいかもしんないね。まあそんなに力上がる防具とかもないからあんま考えなくてもいい気がするけど、よし、それじゃあやっていきましょう。で、そうだな、グリンガムの鞭を初手に使うべきか否かだけど、まあ、せっかく、いや、どうしようかな。でも、グリンガムやっちゃうか。
なんか相手にされちゃったらあれだしね。なんか2ターン目だっけ、メイクアップしてくんの。確かそうだったと思うんで、メイクアップされた時に動けなくしたいなという気持ちも込めてこれでやっていこう。でちゃんと全体攻撃技もみんな覚えてるはずなんで、別にそれでデメリットとかもないはず。いいよバヒャード、これ強いんじゃないの。これで動けなくできた、でかい。さあ頼むぜ。バヒャードは、あれバヒャードって物理じゃないからあれかな、発動しないかな。魔法は無理だっけ。あ、そうだよね。だからできるとしたら残りの2人か。残りの2人はちゃんと物理なんで、そこはまあ問題ないと思うんで、そっちにかけよう。オッケーオッケー。まあバヒャードもちゃんと火力高いんでね、それだけも全然十分よ。でウルトラフラッシュ、いいでしょう、いいでしょう。ウルトラフラッシュ大丈夫大丈夫大丈夫、全然効かないで、テンションが上がるだけで。状態順できればテンションも下がってくれると思うんで、何の問題もない。さあどうだ。え、突き刺すってなんだっけ。あ、でもこれ単体だっけ、どっちも。あ、あれどっちも単体だっけあー素晴らしい、素晴らしいでしょう。でからの大回転、まあ相手が次のターン動けないことが一番大事なんで、まあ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 素晴らしいよ。で大回転で、問題はこちらが大回転使いたい。ボディーブローかい。ボディーブローだけど誰、あそこか。なんか変な感じになっちゃった、変な感じになっちゃった。でテールハンマー、氷結、ボディーブローだっけ。ちょっと待って、合ってる、あ多分合ってるはず。いいや、やっぱ怖いから一応確認したけど合ってたわ。でそうなんだよ、メイクアップしてくんだよな。いやーそれめんどくさい、それめんどくさいわ。めんどくさいけどこっちは物理的行動不能にできるので、こっちが先に行動しちゃえば何の問題もないと。そこをねうまく、あれウルトラフラッシュ、しかも全体だ。ちょっと待ってやだ、違うじゃん、我々のターンでしょ。おい、からのからの、おい、まあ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 、じゃあいいでしょう。で大回転される前に行きたい。どうだ、オッケーよ。からのここで氷結の杖行きましょう。これが状態順にできる可能性があると、頼むぜ。265、一回僕これ使ったことあるんだけど、そうなんだよ、状態上できるんだよ。あれ僕今まで使った中で100発100中で状態上にできてる、つえ。ボディーブロー怖っ、怖っ。ああよかった。いやボディーブローはシンプルにそのこっちも状態上、その物理的行動不能っていうのがあるから一概にいいとは言えないんだけど、さあどうだ。まあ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 、でもしょうがない、そんなこともあるよ。ボディーブロー頼むよ。ミスは話が違うじゃんいやでもここでテールハンマー、氷結、ボディーブロー、これをねもうずっと続けるだけ。僕はずっと続けることしかできないただそう、相手動けなくなってるから、多分ね初動の有機ゲージの溜まり方が悪いと思うんだよ。50とか75くらいしか溜まってないと思うから。でボディーブローはまあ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 、やめてやめて、怖いボディー。その中でも、あそうだ、でもねそう、この子たちの強いところが、それこそはぁ、あいやそれこそサソリアーマーって物理的行動不能に対して耐性持ってるんで、ボディーブロー使われてもそんなに効かないんだよね。こっちは分かんない。おおいいよ、まあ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 、まあ、でからもボディーブロー素晴らしい。さあどうだ、頼むよ。どうなるどうなる、まあいかないか。まあでも1回発動しただけでも十分なんだけどね。できればあと 2,3 回発動してくれたらより嬉しいなという話。小話なんて聞けません。さあ行かせてもらいましょう。テール氷結ボディーブロー、まこのターン勇気がいい感じに溜まって、相手はどうだろうな。とりあえずあの勇気ゲージでとどめ刺されるのだけは阻止したいんで、それ以外だったら正直なんでもいい。ロケットストライク、これはまあまあ、待って、ロケットストライク、やば、おお会心怖、小話ね、いいよ。もう早く、どうせ悪いんだからさっさとやっちゃってよ。はい、魔法トンガだ、これは。これ魔法トンだよね、おい。まあ魔法トンだったら全然いいよ。でやらせていただきます。だからもうここまで来たらだ、あの何だっけ、もう一人呪文の方でよかったな。普通にもう勝てそうだし。さあ265、どうだ。まあ状態上にはならない。でもどうせ勝てるんで、どうせ勝てるんで、オッケーでしょう。グリーンガムどうしようかな、使わなくてもいいかな。やっぱりこうやって見てみると単体攻撃ばっかりだし、魔法で発動しないしってこと考えると、ちょっとここは考えもんだけど、とりあえずまずは勝利。さてじゃあ続いては大輝と戦っていきましょう。ということで大輝が使っていくパーティーは、会心の一撃に全ての力を注ぎ込んだ脳筋パーティー。いやーでも大魔神斬りがね、第一眼超魔神斬りか、
超魔人斬りがねめんどくさいんだよね。そこだけ痛い。しかもこっちのね防御力の高さが活かされないのがちょっと嫌だけど、まあ、ただ動けなくすることができたら相当強いと思うんで、そこにかける感じになるかな今回は。ということで、で今回はね聖なる祈りに変えてきました。こっちの方がね、まあ、圧倒的に使い勝手もいいし、まあ、今回は会心パーティーなんでそこまで関係はないけれど、ただねその状態以上に対してもこちら耐性をそこそこ持っていて、特にサソリアーマーが耐性あるので、状態異常相手だとしても回復をできるというメリットがあるから、そこをねかなり僕はいいなと思ったので聖なる祈りを採用しました。ま、やることはいつも通り何一つ変わらない、 ABB を使うというだけ。ただ相手が会心の一撃一回でもやってきたらちょっと痛いので、回復だけ先にやっちゃおっか。あ、なんだっけ、あれ、これスーパーハイテンション？お前スーパーハイテンションマジ意味わからんだけど。これさ、会心の一撃パーティー使う奴らみんなしてこのスーパーハイテンション使ってくるけどさ、そんなに強いか、スーパーハイテンションって。別にそんな強くなくねって思うんだけど。ま、会心の一撃が通常の攻撃の威力になるみたいなことでしょ？会心の一撃じゃなくなるみたいな。命中率はその彼上がってんだけど、どうだっけ忘れたけど、な、そんなに、そこまで魅力を感じない。しかも当たらんのかい。そこで当たんなかったマジで意味がないのよ。なんかわからんな、そんなことする意味あるっていう。さあ大回転いいね。これでしっかりとダメージを与えていく。まあ、できればね物理的行動不能の方をやってほしい気持ちはあるけど、いやまあ普通に痛いやつ、スーパーハイテンション込みで普通に痛いやつ。でバーヒャード、まあ、ダメージを蓄積することによって最終的に HP の差で勝つこともできるので、まあ、全然いいんじゃない？さあバーヒャード素晴らしい。さらに動けなくなっていく。これはいいよ。まあ、ちょっと動いてくれてもよかったんだけどね。最初のターンは回復するんで。でテールハンマーで頼むよ。どうだ？さすがに無理っぽい。あ、無理だね。まあ、ここ回復してくれたらめっちゃでかかったんだけど、ただ今回めちゃめちゃこちらの方が優勢だから、いやこれはさすがに、なんだったら勇気ゲージもこっちの方が上回ってるからね。超魔人斬り、まあ、そうなってしまうともうしょうがない。これ当たるか？当たるね。まあこれはもうね甘んじて受け入れましょう。回復こっちできるんで。いやでも、いやこれきついな。これオーケーオーケーオーケー、まあ、全部が当たったらそらもうチートなんで、チート級になっちゃうからさすがにないけど、つい通行の一撃。まあこれもはい当たりません。おパンツ丸見え。そして我々のターンが来るか。オッケー来た。そろそろ動けなくしてやりたいところ。氷結の杖、しかもボストロールに当たるのでかいね。さあどうなる。あ、意外と効かないな。それ効かないのか、マッスルダンス。ああ、ただカッコつけてるだけ。ただカッコつけてるだけで、特に何も起こらない。これは、ステータスが一人だけちょっと上がるっていう、よくわからない技。で、テールハンマーで、頼むよ。いや、ダメージがでかいね。どうだ？どうだ？どうだ？全然。頼むよ。一回くらい。一回だけ頼むよ。一回でいいからさ。いや、ま、これでいくか、とりあえず。まあ、HP 的にももうこのターンで倒せる可能性すらあるしね。いや、ブーツ。まあ。正直、こっちも今ね、つばぜり合い使うか迷ってたんだよね。ただ、あっちがやってくれる可能性考えたり、まあ、別にやんなくてもいいかなって思ったんでやんなかったんだけど。いや、これ嬉しい。よし、しっかりと勝っていく。これはでかいんじゃないか。んで、こっからまたボディーブローとかが炸裂するわけ。さあ、頼むよ。今度こそ。頼む。いや、もうそのね。ねえ。無意味な今の時間。ボディーブローやった後の意味深な時間なんだった。で、これでデスストーカーを体を見せつけていく。しかし、さっきもやったばかりなんで、本当に何の意味もない。なぎはら、いいよ。頼む。そろそろ。頼むから状態異常にさせてくれ。今ただ攻撃してるだけのパーティー、ただ攻撃すらさせてくれないってこと。攻撃すらさせてくれない、ひどすぎる。我々から攻撃すら奪ったら
一体何が残るって言うんだ。物理的行動不能にもしてくれないし、物理的に攻撃すらさせてくれない。なぎ払う。まあ、どうせ勝てるか、いっか。もうここまで来たら。さあ、これで、超魔人ギーか大切なんかい。もう大切なんなんかやり始めた。お前はその武器何のメリットがあんだよ。弱すぎる、あまりにも。さあ、もうそろそろ終わるか。はい。一回くらい頼むよ。一回くらい頼む。お願い。よろしく、お願い、します。全然、なんか、物理的行動不能、ならなさすぎでは。今回は全然もう、んなこと関係ないほどに相手がクソだと、お前どんだけ体見せつけ、無能がいます。無能がいるよ、あそこに。全然、おいおいおい、頼むって本当に。本当に頼むって。もう終わっちゃうよ。勇気ゲージで終わっちゃうよ。一番意図していない。一番意図していない方法で終わるし、状態上なんないし、なんだこれ。さあ、それじゃあ、ラストになるかわかんないけど、リュータと戦っていきましょう。で、リュータが使ってくるメンバーは、メタルドラゴンとデビルアーマー、そしてレックスくん。まあ、そこまで物理の相性がいいわけでもないから、できれば、いや、でもどうだろうな、まあ、物理的行動不能、なるかな、こいつらって。みんな、どうやら、メタルドラゴンって、物理的行動不能に弱いっぽい。だからちょっと期待していいかもしんないよ、今回は。今回に関しては、前回より期待していいかもしんない。これはいけるか?さあ、やってこう。まあ、メタルドラゴンに当たったら、ダメージ的には良くない。でも、メタルドラゴンに当たりにくいと思うんだよね。相手耐性というか、防御力高いんで、当ててくれない可能性がそもそも高いっていう。まあ、本気で勝つんだったら、バヒャド使った方が強い気がすんだよな。絶対、物理攻撃だって効かないでしょ、この子たちって。だからそう考えると、まあ、どの道に残りの二人はどうしようもないから、バヒャド使いつつ、他の二人が通常攻撃するみたいなのが一番いい気がする。さあ、一旦まずこちら、聖なる祈りをして、相手は二回行動、いつも通りの流れ。相手はもうお前、リュータ、いつもそのパーティーだと、二回行動しかしないもん。同じことしかしない。全く成長しない。さあ、バヒャド。これいいんじゃないの?めちゃめちゃ効きそう。頼むよ。バヒャド、どんなもんだ?おー、強すぎる。だいたい450くらいか。めちゃめちゃ強い。で、ドラゴングロー。まあまあまあ、ここら辺は、あれ?あ、でも二回か。そうだよね。全然効かないなって思ったら。ベルの耐性のおかげかなみたいな感じで思ったけど、変わるんかい !231! いや、せめてベルでやってほしかったけど。で、テールハンマー。いいよ。これで誰に行くかだと !204! どうだ?まあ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 。まあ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 。今ね、確率操作してるんで。裏でカタカタして、確率操作して乱数調整してるんで。で、からの鋼の牙、鋼ルさんの牙大丈夫です。問題ない。これもまあそんな強くないでしょう。258。じゃあ2回はないか。オッケーオッケー。で、最後に、ボディーブロー。いいよ。誰に行く?お、来たんじゃない?どうだ?行け!素晴らしい!噂は本当だった。物理的行動不能に弱いという噂。これはね、バヒャド行こう。本気で勝ちに行くんだったら。本気で勝ちに行くんだったら、こっちが一番現実的だから、で、ちゃんとテールハンマーとか、残りの二人がやってくれるから、決して弱いわけでもないっていう、この動き、いいんじゃないの?で、メタルドラゴン、素晴らしすぎる!これが見たかったんだみんな!お待たせしました。いや、お待たせしすぎたのかもしれません。ナイスですね!素晴らしいです!二人も動けなくなってる。かわいそうにに。そして、ボディーブローやっちゃうよー。はーい、お前も動けなくなっちゃえ。どうだ?うわー!来た!激発展開来た!これが見たかった、見せたかった、やりたかった、イエスてってって、やりたかった、やりたかった、見せたかった、イエス!メタルドラゴンは動けない。いいぞ。そして、こっから回復もしていく。どうしようかな。一回氷結やっちゃう?ナメプの氷結やっちゃう。すごいな、さっきのターン誰も動かなかった。あ、なんだ?いやー、まあ、ナメプしたけど、ナメプさせねえぞと、結局未来は変わらねえぞと、収束するんだぞってことを見せつけられました。よろしくお願いします。
素晴らしい。しっかりと勝利していく。からのリュータは動けなくなる。あとは残りの二人が、しっかりとやってくれれば問題ない。メタルじゃない。テールハンマー。どうだ？さすがに二回目はきついか。ああ、さすがにね。まあもう、全員動けなくなっただけで、僕は十分です。はあ、これで砲撃も食らいますけど、全然効きませんね。281。回復もこのターンまだするかな、多分。ホーミングフレア、いいでしょう。さあ、これも。はいはい。はい、ああ、もうしかも効かない。なんだったら。なんだったら効かない。そして、ボディーブロー。誰行く？どう来る？さあ、これいけるかな？無理かな？さすがに。あー、これきつそう。あー、さすがにきついか。でももうこのターンで決着ですね。テールハンマー、氷結で行くかも。うん。まあ、バヒャドでもいいけど、このターン多分削りきれないんで、勇気貯めて、っていう遅延行為のために行くんだったらこっちの方がいいな。いやー、このね、リューター相手にこの HP の残りはやばい。えげつない。普通、無理よね。まあ、勇気ゲージで勝つとか不可能じゃないと思うけど、この量は、さ、頼むよ。204で、素晴らしい！これが氷結の杖、他と比べてちょっと、物理的行動不能にしやすいやつ。いや、これは意味ないからやめてほしいな。まあ、いいんだけどね。で、ボディブロー。メタドラがいいな、できれば。あ、まあ、そこでもいいよ。頼む！いけ！いけ！まあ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 、そこまで欲深くはないです、僕も。3回なった上にさらにもう1回ついでに1回やらせてくれただけで僕は十分です。そして圧倒動けない。そして勇気ゲージが溜まっていく。すなわち僕の勝利。さあ、対戦ありがとうございました。じゃあ最後に見ますかね。たまにはこのとどめの一撃、ラビエルさんが登場して、あ、こんにちは。ラビエルさんも今回ちょっと MVP チックになってますけど、さあこれで運命の天使ラビエル参上。そんな名前だったんだ、初めて知った。さあこれでなぜかカマッチ、カマッチだっけこいつ。すごい空高く飛んでいって、錬金釜が暴走している。誰だ、あんな錬金釜の中にこの弓矢入れたの。誰だ、出てこい。錬金釜じゃそんな弓矢とか作れたっけ。さあこれで、はい、なんかどっからか変な生まれた矢、一本しか撃ってないのに、天空の彼方から誰かが援護射撃をしている。確実に、裏方の人がいる。一人じゃあの矢の量出せないもん、どう考えても。ということで、対戦ありがとうございました。バイバイ。